もう邪魔しないで。邪魔ですって。じゃあミクの言う通り中身で勝負しようじゃない。どっちが家庭的か料理対決。なんで？完璧に美味しくなるまで作るから食べて。お腹の調子どうですか？ミクがすぐにお薬買ってきますからね。せっかくの家庭教師の日だってのに。